天王寺方面大和路快速奈良駅8両で到着です。関東線内福島、西区町、弁天町、大正、新今宮、天王寺の順に停まります。天王寺から先は大和直通となり、旧宝寺、王子、法隆寺、大和小泉、山、終点奈良の順に停車いたします。お降りの方を先にお通しください。次は福島に停まります。